目覚めてから彼女はずっと飛んでいた。ベナレス、崩壊獣、怪物、地上の人々はそう叫んで逃げ回る。それらの声は届かない。彼女の心にあるのはただ一つのざわめきだけ。女王のために戦い、自分をベラと呼んだ女王を守るために、彼女は雪原を越え、山々を越え、星の海を越え、属性を越え、最後彼女は落ちて二度と飛べなくなった。思い出を守って死んだ竜、その心にはある声だけが残っている。女王様、もう一度名前を呼んでください。